はようございます。10月30日金曜日朝の6時50分、ここは名神下り尾張一宮パーキングエリアです。今日の卸先は岐阜県揖斐川町です。 AM 着なので急ぎはしませんが、9時ぐらいに着けようかと思います。岐阜羽島インターで降りて30キロちょっとありますね。なので90分ぐらいかかりそうです。7時になったら出発します。朝ごはんも買ってきました。レタスサンドと焼きおにぎりとヨーグルトチョコレートなところで、今日もよろしくお願いします。はい、お疲れ様です。8時50分やっとたどり着きました。ナビがスムーズに案内してくれなくて、なんか狭い道ばっかり案内するもんだから分かんなくなってきちゃった。まあでもなんとか着きました。9時前になんとか着きましたね。で今先客がいて、先客が今降ろしてるので、それが終わったら降ろします。はい、お疲れ様です。時刻は9時30分。岐阜県揖斐川町が完了しました。
入居人一人と自分と二人で下ろしました。ケツまでズルズルっと引っ張ってって中に押し建物倉庫に押し込むって感じで、まあ数が少ないし床はローで滑るからまあ楽でした。え、次豊田市、午後1時半集荷で月着の小平市です。ではうん、ここから84キロですね。ちょっと下道しばらく走っていきたいと思います。はい、お疲れ様です。時刻は12時35分、まあ、1時半から2時ぐらいに行くといいですよっていうことなんで、ちょっとお昼食べてから行こうと思います。ここから10キロぐらいということで、朝買ったサンドイッチと今買った50円引きのクラショウユ漬け、はい、それからあのスープ、スープなんですね、いただきたいと思います。はい、お疲れ様です。午後2時53分豊田市で積み缶です。まあこのぐらいの、まあ重さは5キロぐらいですかね。それが100ケース重さは大したことないです。すごく軽いです。まあ、これ月曜日の小平市なんで、下道で気をつけていきたいと思います。お疲れ様です。で、時刻は午後4時22分。ここは1号線沿いの岡崎市内の道の駅、道の駅藤川です。今ちょっと20分ぐらい寝ました。眠かった。はい。今日はどこまで行けるかな。ちょっと、まあ途中浜松で
給油します。はい、出発したいと思います。お疲れ様です。時刻は午後6時28分、山岡屋でラーメンを食べてきました。ちょっとなんか久しぶりにラーメン屋のラーメンを食べようかなという気になったので、麺柔らかめ、油少なめでいただいてきました。ここは何だっけ、スタンドで給油してシャワーして、それからまたちょっと走ります。はい、お疲れ様です。時刻は8時40分、夜8時40分。ここは藤枝市内の八重名場うぐいすパーキングです。1号バイパス沿いの八重名場うぐいすパーキング、結構今日はいっぱいですね。金曜日だというのに。行くか1号で行くかちょっとまだ分かりませんが、今日は以上です。はい、本日もご視聴いただきましてありがとうございます。どうぞまたよろしくお願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いします。